校じゃねえじゃん早稲田が抜いた。よし、早稲田ファイト、工藤ファイト、いいぞ工藤。青学か。プロだ。ああ、中央、吉弘の中央どうしちゃったのよ。すごいな。グラダーよけたー、ファイトー、グラダーいけるぞー。よし、ファイトー、柴田がやめれー。